進めアピア広報室、アピア広報の中井です。秋田県フィールドモニターの鎌田です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回は鎌田くんということで、はい、秋田県お邪魔しております。ナイトゲームにちょっとあんまりイメージのない2つパターンがあると聞いたんですけど、あるのよ。清流ハイパーの 20g、 20g ね、20、これが大事。ここが大事。これをナイトゲームのシーバスでただ巻きで使おうかっていう釣り方を今日は紹介します。確かに変わった釣りではあるけど、あんまりイメージないと思うけど、ね、あんまりイメージはないけど、ジム実際ちょっと前にもらって、実際この釣りをやらせてもらったんですけど、まあ確かに早かったよね。早かった。2投目かな、回転2投目ですぐ釣ったみたいな。いろいろローテーションして最後にこれ投げたらもうすぐ釣れたっていう。すぐだったね、あの時はね。場所はやっぱりあんま選ばないから、どこでもコツさえ掴んじゃえば釣れるよと。なるほど。そういう釣りを今日はねしていきます。ということで、では今から実際に鎌田君にいろいろ教えてもらいながら、はい、このナイトゲームのメタルジグ、ナイトゲームのメタルジグね、いいね。おー、今からやっていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ今からやっていきますね。ただ巻きです。本当に巻くだけで、巻いてるとシュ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 くぅー。セールはどういうアクションですか？セールはまあただ巻きでは基本はちょっとこうお尻を振るようなスイングアクションと、速度を落とすと平べったい面をボトムに向ける感じで弱いロールをします。これは巻き速度だったり、テールにかかる水の抵抗、川の流れ、圧の強弱のつけ方で変えれるかな。今使ってる清流 20g なんだけど、 20g しか使えません俺はね。 20g のこの重さ、まあ軽さって言えばいいかな、流れを受けた時にちょうどよく流れに負けて浮き上がるんだよね。で、割と表層をキープしやすいだったりとか、今見てもらって分かる通りそこまで早巻きではないはず。まあゆっくり巻くイメージで釣りをしてるんだけど、このゆっくり巻いてしっかり動く重さが 20g。これが30とか40になると流れに勝ってしまって沈みすぎるんだよね。だからナイトゲームのこういう巻き速度にした時に流れに勝ってしまって動かない、レンジが入りすぎたまま魚が食う動きではないまま来ちゃうので、 20g は一番使いやすいな。どういうシチュエーションですか？どうしますか？これ別に明暗だから釣れるわけじゃなくて、川の真っ暗の中でも釣れるし、カタクチイワシなんかについてればサーフでも釣れるし、あまり場所をこう問わないパターンで釣れることが本当多いです。どういうタックルが使いやすいですか？まあシーバスタックルって言えば平均が ML なのかな。今は ML とかの竿でもいいんだけど、青物とかもほらもともとメタルジグって使うぐらいだから、ちょっと針が太軸なのかな。だからあんまり柔らかい竿で普通に合わせちゃうとエラーラで外れることが多い。だから少し固めの M 以上の竿とかを使っていただくのがフッキングも決まりやすいのかなとは思うっすね。で、ML でもフッキングを決めるとか合わせを入れるとか、そういう中途半端な感覚じゃなくて、針を差し切る、貫通させるようなイメージで強く合わせを入れてくれれば、基本本当バレることはあんまりないし、少しね飲まれやすい。この清流が口にかかるときってフロント1本でかかってくるときが多いんだけど、そのときだいたい1回口に全部入って飲まれてから出てくるから、スナップのちょっと上がね、よし、来た、来た、よし、よし、まあ、しっかり合わせれば基本は外れないから、焦んないでね、こうゆっくりゆっくりやってもらえれば、こんなんやってもはい外れないよね。で、今これフロントフックかかってるでしょ。で、これがすごく早く巻いて無理やり食わしてるわけじゃない、すごく分かりやすい食い方、普通に頭側にこう回り込んで食えるぐらい普通の巻き速度てか、やっぱり清流黙って巻いとけば釣れちゃうっすよね。釣れちゃうんだよな、これが。ほんと簡単だからね、やってほしいですね、いろんな方にもね。はい、ぜひ試してみてね。あー、奥流れ効いてきたな。よし、いいよ、これいい、これいいよ。よし、
おお、いい魚出たね。よかった。ちょうど今真面目な時間帯ですけど、まあ全然やっぱただ巻きっすよね。ゆっくりゆっくりで。はい、今これカラーはピンクでしたね。ほんとただ巻きなんだけど、流れの走るタイミングだったりとかそういうの見ながらね、一番いいところに入れたんだけど、本当に簡単でただ巻くだけ。流れの抵抗感掴むとかそういう巻き速度の調整はあるけど、まあ誰でもこの釣り多分できると思うからね。コツだけ掴んでもらったらこういう魚が釣れるよね。ナイトゲームで投げて巻くだけ清流。そんなボトムつけようとかさっきやってないんだけど、まあ、あんまりまだ上っていう感じじゃないから、まあ、気持ちレンジが入るような意識はしてるけど、今日がそうであって普段からねボトムを攻めなきゃ釣れないよっていう釣り方じゃないからね。当たったわ、いるわ。今のもすげえ飛ばしてそこでって今バイトが出たんだけど、そういうところからも飛距離が出るから釣れるよっていう釣りじゃないことがまず本当わかるよね。あんだけ遠投して今足元で出るみたいな、そのジグの動きアクションが多分効いてるんだろうな、やっぱりな。食ったよ食ったよ。見えない見えない見えない。よっしゃー、今流れが若干止まり気味なんだけど、そういう時間帯でも出るよね。ちょっとこう活性が落ち気味の時はこういうテールフック1本で唇にかかるかかり方、ほんとこのかかり方いつもするんだけど、これはちょっと活性が落ち気味だったり渋めの状況とかに多いかかり方かな。活性が高い時はフロントフックね、これが間抜きに1本だけでかかってくるパターン結構多い。はい、釣れました。釣れるね清流、いいね。じゃあ選手交代でやっていきたいと思います。誰かさんが横でポコポコ釣るんで自分も釣らせてもらおうと思います。もちろん清流の 20g でやっていきます。さあ釣れるか。竿は RS のリンクスの 93M でやってます。カラーはマグマシルバーで B は 0.85、 リーダーは20ポンド。ジグはよう動くし、まあ、そんなに切られる場所がないなら0.8で十分かな。うわ当たった。くー、当たった。当たった、当たりましたね。追ったら早いよねやっぱり、けどこの釣りは。投げてボトムを取ってみよう。今回は明暗周辺に溜まってるっていう感じかな。これは完全に食ったよ今のは。やっほー、ほんまにただ巻くだけ。いいいい、キャッチ。はい、釣れ、簡単ですね。投げて巻くだけですね。明かりの周辺に投げてボトム取って巻いてくるだけ、なんも難しいことはない。いい、きなりしばす。ルアーは清流の 20g。 ほんとボトム取ってゆっくり巻いてきただけ、ただそれだけ。この 20g っていうのが浮き上がりがやっぱいいんで、河川でも一番使いやすいウェイトになってると思います。さあどんどん行きましょう。えい、まあゆっくりちょっとティップがバタバタするかなぐらい、ちゃんとルアーが動いてるなぐらいで巻いてもらえれば、まあ、水深ないところとかやったらもうボトム取らなくてもいいと思いますし、ある程度レンジ決めたらあとはそこから巻いてくるだけ。食ったよ。これは結構下やったね。あ、やばい、やばいよ。ちょっとバラし癖が出てきたよ。あとこれ使うときスナップがいいね、絶対に。スイベルにしない方が、やっぱこの結構ワイドタイプの スナップ使ってもらった方がやっぱ左右にしっかり振ってくれるから、とワイドタイプのスナップの使用をおすすめします。当たったけどなんか後ろつっついてんなこれ。まあバイト数だけでもうほんまにワーム使ってるような感じやもんな。それぐらい当たる。
とあのワームの釣り方よりなんか近いよね。うん、近い近い。トゥトゥントゥトゥントゥトゥンっていう感じ。ずーっとなんか追っかけてきてるような、細かく入れると関係なくさ、動いてれば食うみたいな、そうそうそう感じ。おお、ボールで食った。着水ファーストフォールで食った。ジグはこのフォールでも食うからね、やっぱり。元気元気。よし、おお、そっち行かないでいい。よいしょ、はい、キャッチ、2本目。これはちょっと巻きではなかったんだけど、もうファーストフォールでひったくっていきましたね。まあ、やっぱジグなんでね、やっぱフォールもやっぱりアピールしてくれますし、やっぱ強いですね、夜でも。やっぱ30とか40とかでやっぱりね、フォールスピードも速くなっちゃうんですけど、20グラムやったらやっぱりゆっくり落ちていくんで、バイトチャンスになりますね。釣れましたね。釣れましたね。清流20グラム炸裂しますね。じゃあちょっとね、カラー変えてみたいと思います、せっかくなんで。バイトはね、ずっと続いてはおるんですけど、ちょっとせっかくなんでブルーピンクで行ってみましょうか。ブルーピンクね。ドラグは最初ちょっと強めの方がいいね、これは。ちょっといつもより多少強めにしといて、手前寄ってきたらちょっと緩める感じで、うん、一旦ボトマ取った方が良さげですね。あら、当たった。最初のフォールもやっぱ気張っといてもらった方が当たるんで、途中にフォールとかはもう入れなくていいと思いますね。最初のファーストフォールでレンジ決めたらあとはただ負けで、思ってるほどゆっくり巻いてもやっぱちゃんと動いてくれてるから。着底した、糸まっすぐ張る、巻いてくる。さあ、そろそろ当たるよ。ほら、ブルピンでも食いましたね。で、手前来たらもうドラグちょっと有名にしてもらって、さあもうちょっとグリップでいっちゃおうか。それはリアフックか。イエーイ。あっ、そんなロートリリースになってしまいましたね。やっぱネットで使わないとダメですね。はい、すいません。個人的にはマグマシルバー推しやね、これまでいろいろやってきて。釣れるんだな、マグマシルバーがおすすめやね。多分一番フラッシングが強いからでしょうね。鎌田くんは2つおすすめカラーを挙げるとすれば、ゼブラグローとブルピンです。釣れるんだよな。シーバスでも釣れる。グローカラーもいいみたいですよ。なんもないところやったけど、案外手前で食ったね。いい当たりやった。はいはいはい。ほら、いいシーバス。これも元気でめっちゃいい魚。マグマシルバーですね。ボトム取ってゆっくり巻いてくるだけ。レンジキープ能力もやっぱ高いんで、河川で一番使いやすい清流ハイパー 20g、 ぜひ皆さんも使ってみてください。はい、お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。今回はフィールドモニターの鎌田くんに、はい、このメタルジグ清流ハイパーの 20g を使用してのナイトゲームに有効なメソッドを教えていただきました。やらせてもらいました。ありがとうございます。いやー、めちゃくちゃ釣れましたね。いやー、めっちゃ釣れたと思う。うん、今回社長に釣れなかったら岡間だよねって変なあだ名をつけられてて、変なドキドキ感もあったんだけど、まあそれは整理をもともと釣れるし、まあそれを覆すぐらい簡単にね、うん、全然釣れたね。釣り方っていうのは本当にシンプルで簡単で、本当に投げて巻くだけ。うん、でもともと整理はね、あのスイミングジグっていう名前がついてるぐらいだから、ただ巻きで十分使えるし、ナイトゲームのシーバスにメタルジグ、全然ありだよね。まあ、今回ボトム中心やったみたいなんやけど、普段はそうでもない。うん、ちょっと今日はまあ状況とか、まあ時期的な
ものもあって、うん、割とボトム寄りな釣り方になっちゃったんだけど、うん、全然普段はね表層巻いたりとか、うん、中層でも全然釣れてるし、うんうん、あくまで今日はボトムだっただけで、うん、普段はねいろんなレンジで使えるから、うん、その日の状況とかポイントに合わせて使ってもらったら、うん、結構いい釣りができると思うよ。ほう、うん、本当に投げて巻くだけ、エリアも河川、サーフ、コア、うん、関係なく、うん、どこでも使える、メソッドだと思うので、うん、ぜひ皆さんのフィールドで試してもらいたいなと思います。うん、ということで今回はこの辺りで終わりたいと思います。ぜひチャンネル登録とコメントよろしくお願いいたします。